こんにちは、あなたの理想不動産です。あいにくの雨ではありますが、本日のルームツアーは、イメチェン真っ最中の街。錦糸町。錦糸町駅は、JR 総武線と東京メトロ半蔵門線の乗り入れ駅で、東京、品川、渋谷、新宿という、都内4大主要駅に、乗り換えゼロで行けるというのが、大きなメリットですね。とはいえ錦糸町のイメージって、皆さんどうですか？酔いどれサラリーマンの、街角インタビューの舞台が、高確率で錦糸町なことから、ザ繁華街っていうイメージがありません。錦糸町はうちの上司のような、おじさんが遊ぶ場所であって、住む場所ではない。そう考えている方も多いはず。資料によると今回のテーマは、飲食店に囲まれた入り口とのこと。さすが繁華街錦糸町。今回訪問するマンションにも、テナントがたくさん入ってるってことですよね。私としては、てんやか、かつやが入っていれば、毎日でも通う。磯丸水産、遊郭、大黒屋。こちらが今回、ルームツアーさせていただく。錦糸町駅徒歩1分の飲食店に囲まれた物件。私が学生であれば、大喜びで遊郭に行っていたんですが、胃もたれが気になる今日、この頃の私としては、磯丸水産の方が惹かれますね。ちなみに私、地味に遊郭の隣にある、駄菓子とお菓子の店が気になります。なぜかオールレーズンが異常に好きで、ファミリーサイズを見かけると、いつも大量に購入するんですが、なぜか必ず、その日のうちに全部なくなるんですよね。これって心霊現象でしょうか？皆さんも、なぜか異常に好きなお菓子って、あったりします。コメントでぜひ教えてください。入り口は、こちらの、やたらと防犯装置作動中をアピールしている、門の先でした。オートロックを解除して、今回ルームツアーするのが、こちらのお部屋です。それではいよいよ行ってみましょう。あなたの理想不動産。いざ、入室。お、これはなんだか住みやすそうな予感。玄関の左手には木製の靴箱があって、マーブルコーティングされた天板は、靴箱よりやや大きめ。扉を開くと、4段の収納棚。可変式なので、ブーツだって問題なし。そして天井を見上げると、なんとさらに、ウォールキャビネットがついています。こちらは棚板で仕切られていない、ガランドのスペースとなっているので、防災グッズや日用品のストックなんかを、保管するのがいいんでしょうかね。いずれも中が、ブラックにコーティングされていて、さりげないおしゃれ感。玄関を上がって右を向くと、水回り、浴室、洗面所、洗濯機置き場が、お出迎えです。洗面台は一面鏡の、両サイドに電球、複数の収納棚、コンセントが備え付けられた、機能重視タイプ。これ便利なんですよね。洗面器も深さ、幅ともにあるので、顔洗いやすそうです。洗面器の下には引き出しと、両面開きの収納スペース付き。両面開きの方は、配管がコンパクトにまとまっていて、収納力高め。壁を見ると、タオルホルダーと、浴室乾燥の操作パネル。続いて、浴室の扉を開けると、浴室もコンパクトでした。浴槽は正方形に限りなく近い、長方形をしているので、足を伸ばして入るのはちょっと、厳しいかも。ただ、安心してください。ここは錦糸町。こちらの物件は、飲食店に囲まれた物件であると同時に、サウナやスーパー、銭湯に囲まれた物件でもあります。最も近いところだと、歩いて3分の楽天地スーパー。ただしここは男性専用なので、女性も楽しめるといえば、2020年にリニューアルされた、激おしゃの黄金湯がおすすめです。徒歩8分なので、散歩がてらにちょうどいいですよね。さて、天井には、物干し竿が1本。洗い場に関しては、ごくごく一般的な印象を受けました。
ては、水回りの向かいにある。ドアを開けてみましょう。そこはトイレ。トイレは、手洗い場と温水洗浄便座付きの、オーソドックスなタイプ。今や温水洗浄便座付きが、標準装備なんですから、いい時代になったもんだ。ちゃんと奥行きのある備品棚もあって、使い勝手最高。続いては、キッチンの紹介に行きます。キャビネット部分が、オパールグリーンで統一された、可愛らしいキッチンですね。キッチンにこのカラーリングは、かなり攻めた配色と言えますが、個人的には終わりです。コンロは二口で、シンクはコンパクトながらも、深さのあるタイプ。作業スペースがほぼない。いわゆる単身キッチンですね。グリルもついています。お部屋がいくら飲食店に囲まれてるといえども、外食ばかりじゃ、栄養も偏っちゃいますからね。そんな時、料理できる環境が一通り揃っているのは、ありがたいものです。フロアキャビネットは、扉の大きさこそ違いますが、実は一続き、配管の位置も考えられているため、かなり大きめの調理器も、問題なく収納できるでしょう。コンロの上には、あえての黒い換気扇。換気扇の隣は、片開きの収納で、扉を開くと2段に分かれていました。ちょっとわかりにくいですが、棚板の位置は変更できます。キッチンの隣の空間は、もちろん冷蔵庫置き場。キッチンの側壁に、コンセントがあります。リビングに通じる扉の横には、給湯器の操作パネル。それでは肝心のリビング、行ってみましょう。披露者やん。アクアブルーの壁と、オーク色のフローリングが、程よい感じでアクセントとなっています。リビングの形は、ごくごくシンプルな長方形なので、レイアウトも自由自在。何せ10畳もありますから、レイアウトに凝るとかなり楽しめそうです。かく言う私は、テレビとゲーム機と布団さえあれば、何もいらない、天然ミニマリストなんですけどね。残念なことに、本日はあいにくの雨ということで、日当たりは微妙ですが、こちらの部屋は南向きなので、晴れていたらさぞかし、日当たり抜群だったでしょうね。晴れてさえいれば。エアコンはこちらです。リビングのコンセントは全部で3箇所。ドアの左隣には、クローゼットが備え付け、扉を開くと、一人暮らしには十分すぎるほどの、収納スペースが現れました。パイプの上には棚もあるので、物置としても活用できます。ドアを挟んで反対側には、モニター付きインターホンと、エアコンのリモコンが取り付けられています。それでは最後に、ベランダに出てみましょう。ベランダ広くね。テーブルと椅子を置いて、お酒を飲むぐらいのスペースがあります。こりゃ夏の間は、晩酌が進みそうですな。アルチューまっしぐらだな。ベランダから見える景色はこんな感じ。駅地下ということで、背の高いビルに囲まれているため、やや殺風景な印象を受けますが、そんな時は眼下の、街路樹を眺めて心を落ち着けましょう。それにしても目の前のビル、でかすぎんか。ここが駅前通りに当たるので、ベランダに出るとさすがに、騒音はあります。ただ、窓を閉めると、さっきまでの騒音は、嘘のようになくなりますね。防音対策がしっかりなされているようなので、安心して眠れそうです。錦糸町駅徒歩1分の、飲食店に囲まれた物件。この部屋に住んでみてはいかがでしょうか？この部屋の間取りはこちら。あ、そうそう。先ほどベランダからの景色を見たとき、パルコがあったことに、皆さん気づきましたか？錦糸町にパルコって意外すぎますよね。かつての錦糸町といえば、酒、馬券、と、繁華街丸出しの顔をしていたのですが、隣駅の亀戸とともに、
そこから再開発が一気に進んだんですよ。駅直通のテルミナ、北口のアルカキット錦糸町に、オリナス錦糸町と、商業施設が3つあるだけで、すでに買い物つわものなんですが、また、こちらの物件のすぐ近くには、錦糸公園という、バカデカ公園もありますし、都心へのアクセスも抜群なので、近年はファミリー層にも、人気の街となりつつあるんです。これからも、飲食店に囲まれた物件を、次々に紹介していきますので、チャンネルを応援してもいいよという方は、チャンネル登録と高評価をお願いします。このチャンネルで紹介しきれない有料物件も多数ございます。新着物件もどんどん更新されますので、物件好きの方、引っ越しを検討の方は、概要欄からあなたの理想不動産公式 LINE を追加してお問い合わせください。ではまた次回のルームツアー動画でお会いしましょう。